こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はイコナを取り上げたいと思います。このタイトル通り、ハワイ島の西側コナで見られる風景を描いているメレなんですけれども、早速一番の歌詞を見てみたいと思います。あやいこなかいオープはいからい。あやいこな、コナの場所には愛やあると。何があるのか。かいオープは、オープは雲です。海は海なので、雲の海って何なのか。いからい、穏やかな状況で、穏やかなので見られる風景なんですね。どんな風に穏やかなのかというと、凪の時間帯なんかを思い浮かべるといいと思うんですけれども、陸からの風も海からの風も吹いていない、ピタッとこう世界が止まったような、そんな時間帯に海の表面がですね、風がないためにまるで鏡のような状態になって、丸ごと空の雲を映している、空の雲が海に映り込んでいる、それをカイオープアと呼ぶんですね。そんな特別な風景がコナには見られるんですよと。オヘルはエリケアイメオエ、レケメで目をあなたのような、あなたに似ているっていう意味なんですけれども、この時あなたっていうのは小高いオープはコナンで見られる特別な海の風景と考えていいと思うんですけれども、その風景が見られるのはほんの一瞬、ほんのひとときなんですよ。オヘルは二つとないと歌ってるんですね。この続きを見てみたいと思います。マリヒにマーコイヤーオエイコナ、ここで主はマーコー、私たちなんですけれども、マールワではなくてマーコーなので、2人で行ったんじゃないんですね。3人以上なんかグループで旅してたみたいですね。マリヒニ、私たちはマリヒニだったんです。マリヒニっていうのは旅人とかストレンジャー、見知らぬ人っていう意味ですけれども、ここではイヤーオエ、このオエはコナの風景ですけれども、イコナで見たそのあなたのコナカイオープアの情景は、私たちにとって初体験だったんですと、そんな意味なんですね。イケコのアケアロハノーマーコー、またマーコー、私たちが出てますけれども、このノーマーコー、ノーは私たちのためのという意味なんですね。でイケコの、コのはインバイト、招待するとか迎え入れるっていう意味で、アケアロハ、ケアロハが迎え入れてくれているかのような、私たちのためにですね、そんな仕草で風景が私たちにそんな素晴らしい特別な光景を見せてくれたんだと、感動のひとときを描写している、その歌なんですね。文法的に注目しておきたいなと思うのは、「い」がたくさん使われている。イコナ、これはイコナの場所でですよね。そしてこのイヤーっていうのもこの同じ「い」が含まれています。いとあがひっついてイヤーになってるんですけれども、このイヤーが使われるのはおえ、代名詞が使われてるからいではなくてイヤーが使われてるんですね。ここではあなたを目的語を表してるいです。そしてここもいいですね。いけこの、ここではコナがまるで私たちをアロハで迎え入れてくれるような、そんな仕方でっていう意味ですね。そういう状況で、そんな空間の中で迎え入れてくれたっていう意味では、場所と考えてもいいと思うんですけれど、そんな仕草で、そんな仕方でと考えてもいいと思います。こんな風に「い」は文脈に合わせて訳し分ける必要があるので、あんまり日本語に日本語の訳で覚えておくよりは、目的語、場所、理由原因、ここではそういう仕方で
いろんな説明のフレーズ、マリヒになったんです私たちはのに続く、さらに説明する情報が意で表されている、そんな風に捉えるといいかなと思います。メルヤムダメのハワイ語ミニ講座終わります。